では再開していきます。ロコロコ実況を多分パート8ですね。でやっていきましょう。ワールド4に入りまして、この黒いロコロコが仲間になったところですね。なんかモジャのロコロコみたいな感じのやつですね。完全にやばいやつじゃんこれ。大丈夫、ちょお薬処方しときますねって感じのやつだけど、まあ今回はこれが仲間になったのでこれでいきましょう。スタート。いやー寒い、マジで最近寒くなってきましたまあそれはさておきやっていきましょう。ボール？お？バレーボールじゃなくて、なんて言うんだこれ、ビーチボール的な、やっぱこっちにあったよね。なんかそんな気はしてた。え、なにこれ、え、どういうこと、これを持っていく感じかな。そんなことはなかった。あ、俺はやばいことをしてしまったかもしれない。え、これは果たして私はどうすればよろしいのでしょうか。え、これ本当にどうすればいいんだろう。まあ先に進むしかないか。これを持っていけばいいのかな、どっかに。いやこれどうすればいいんだろう。どういうことこれ積んだいや、そんな簡単に積むあれではないでしょ、さすがに。これをこっちに持っていって、あ、ない。これをここに押し込むだけでいいのか。ああ、よかった。こんだけか。さすがにね、そんなに、さっきのさ、このおかげで開いたりしないこれ開いたりしてない。さすがにここ入れろっていうのは無理だと思うから、これはこのまま進んでも大丈夫だと思うね。あー、またでっかいのがあった。はい、これも持ってかなきゃいけないやつかな。あ、やばいことしてしまった、もしかして。これもしかしてやばいことしちゃったかもしれない。頑張ってこっち来て、頑張ってこっち来て。よしよしよし、いいぞ。いやー、またこれ。あー、これすごい難しいかもしれない、これ。これ難しいぞ。ちっちゃくなってさ、ちっちゃくなって、そうよし、いいぞ。それでこうやってちょっと押していけばなんとかなるんじゃないでしょうか。おーし、いいぞ。いったはい。でこれも押し込んで、これ持ち上げられる。これもちっちゃくなって下に入り込めば、あ、なんかやばいことになっちゃった。ちっちゃく なれば案外いけるんじゃないかと。おーし、いいぞ。あ、分裂すればいける。なんかこう砂利が入り込むみたいな感じにいけばただよ悪いな砂とか砂利とかが下入るような感じでやれば
いい感じでいけるんじゃないか。また変なの来たよ、半魚人みたいなやつが。おお、待った、危ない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 、一発で持ってってほしい。よし、いいぞ、ハマった。え、ハマったよね、ハマってないの、これでいいんじゃないの。危ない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 、よしよしよし、いいぞ、順調にムイムイ取れてる。待って、お前が先行っちゃうと降りれなくなる。よしよしよし、いいぞ、チルーンと起きてー。え、これの歌聞いたっけ。なんか聞いた覚えはあるかもしれない、あるな、あるな。そっか、お月様を起こした時聞いたか、これ。おお、5個もいいね、いいね、あと5個。まだね、1回も、え？なにこれ？まず1回も、全部、フルコンプでロコロコを獲得したのがないので、1回ぐらいはやってみたいな。なにこれ？キリンブロックみたいな。これ、押し込んで、この上行くために使うのかな？いやでも、ここだよね、どう見ても。今の場所なんかあったのかな？あ、これは、待って！危ねえ、危ねえ。これ思った以上にこのブロック軽いんだよな。これは、この、このブロックはなんか連動して跳ねるな。よし、あ、取れなかった。頑張れ。あれ、これさ、もしかしてここら辺からこう取れるぞ、食べれないかもしれない。まあいいや、食べれた、 OK。 あ、ここにこのブロックが必要なんだ。下に潜り込ませて跳ねまくってこっちに連れてくる。あ、やばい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 、あー、置いてきちゃった。あれ、置いてき、そうだよね、食べられちゃうよね、これはしょうがないわ、戻れないし。まーちゃん、これでさ、もうゴールしちまえばさ、あーまーちゃんに食べられちゃった。いやー、下手に分裂したらまたこういうことになっちゃうんだよな、難しい。1個しか見つけられなかった。やばいやばいやばい、ちょ、もう少しちゃんとね、探索をしないと。マイマイ、おかえり。で、次のステージは、ヤッホーヤッホー、なんか山なのかな、どういう感じなのか楽しみにしてるんですね。お、メイメイ、
面白い BGM がまた来ましたね。またこうペーまた面白い感じの BGM のポップな感じの BGM で私はとても嬉しいです。またこう怖い感じじゃないからはいはい、よいよー。わー、また違うやつだった、これ。え、食べた？これまたあれ、偽物。食べちゃうと、釣れちゃうや。あ、大丈夫か。よしよし、行こう。お、おーおーおーおおお、木が倒れたみたいな感じ。はいはいはい。出たな、貴様。また食べる気だろ。ほらー。本、おーおーおー、また随分縦長にしてきやがっ、ちょっと頑張ってほしい。はい、ちょっと落とされちゃった。やばい、丸くないから復帰がどうしよう、これどうしようもないんだけど。よし、いたいたいた、奇跡的に逃げたー。奇跡的に。ひじきみたいな。ひじきつっちゃうあれか。ひじきつっちゃうと。あれだっけな。あれかな。なんか。でも、ひじきにしか見えないとかしょうがない。しょうがないよ。これ黒くて細くて、いっぱいあって、でもおかしくないもの、ひじきぐらいしか思いつかないからよ。もう命名ひじきだな。はい、うん、そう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 、これは、これどうなって、そっちと、戻れない、戻れたい。あー、ダメだ、戻れない。なーにこれ。うまく流れない、すごい流れが悪い。これ丸くないからこんなに流れ悪いんだ。あれはひどい。水に濡れるところでやっぱり直線に戻るんじゃないかな。そんな感じするけど大丈夫かな。待って、一匹だけさ上にとどまるとまた死ぬぜ。流れが、あ、まだ一匹、いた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 、はいはい。いや、なんか丸の形に戻りたいな。丸い形に戻りたい、戻りたい。え、そのままシュートする。シュート、あ、上に落ちたかった。弾丸みたいに飛んでみようこれ。ほい、え、あ、そういうこと。何回か乗せないとダメなんだ。オッケーオッケーオッケー、え、あー、むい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 、これ丸に戻りたいの早く。すーごい、これ動きづらい、あの袋めやってくれたな、ほんとに。袋めおーおーおー、ちょうどいいとこ。失礼。すんごい光景だけど、これ大丈夫？なーにこいつら。今度は黒いバナナみたいな。熟しすぎたバナナが歌ってる感じにしか見えない。
こ、これちょこんなに黒いバナナ、よしよしよし。でもこの本当に四角いのなんとか治ってくんないかな。あっちょうどいいところにあった。よし頑張った。はいはい、行きましょう。ゴールか。こっち側は何もない？なんかありそう。え？おー、そういうことか。勘は当たってた。はい、ゴールですね。よしよしよし。ダメだ。ナマコとかさ、食べ物にしか見えないじゃん。お腹減ってんのかな？あ、はみ出まくってる。もう、ちゃんと入ろ？はみ出まくってるし、全然入ってないじゃん、これ。あふれちゃってる。むいむい。よし、帰りーと。はい、次のステージです。お星様に届きそうだよ。また、お星様系の夜のステージですかね。結構夜ステージとか月が綺麗で、俺は結構好きな方ではあるんだけど、まあ、相変わらず探索不足になりやすいのは注意なんですけどね。やっていきましょう。お？もう始まってんじゃん。なにこれ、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 なにこれ。え、あ、落っこっちゃう、落っこっちゃう。落っこっちゃう。落っこっちゃう。え？え、これ、どうすればいいのこれ。ん？下行ってもいいのかな？あ、チポーンと。あー、なるほど。ほい。これ、全部食べるの大変だな。今度はこっち側。うわぁ、取れなかったぁ。はいはいはい。で、こっち降りてー。下打ちはあんまりやめましょう。あーい。結構癖でね、下打ちしてるときとか。あるかもしれないんで、不快になってる方も知ったらごめんなさい。行きましょう。ほい。あ、届かない。届、ん？あー。スイーッと行って、これは左側に傾けとけば勢いよく。おー、いいね、いいね、綺麗な。綺麗な感じに進んだ。おお、これ、あ、食べたかった、食べたかった、あー、食べ、お前じゃない。これ食べられると本当に壊すの難しい、すごく難しい、助けるのが。食べられるなって言われたらそこまでなんですけどね。おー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 、違うかな？いや、これじゃないな。こっち側かな？え、あれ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 ？ここも、シポンと。あ、跳ねるんだ、これも。これ自体がかなり跳ねちゃうんだ。オッケーオッケーオッケー。あーれー。はいはいはい。ちょ、むずくない？これ、上跳ねたら、なんかない。おっとー、奇跡的に発見。ここ、絶対に探索難しいエリアだ。絶対難しいエリアだ、ここ。めちゃめちゃ難しい。あ、あ、あああ、いらっしゃい。え、これ
それ恐ろしくこっち来ないやつ。え、これむずくない？待って待って、全員で一緒に行くべき。え、そんなところに。よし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 、いいよいいよ。これを食べて、乗っかって、よし。あ、お月様 15?15 だよね。ですね。あと2体足りない。あ、ゴールじゃん。このステージすごい短い。短いけど全然手に入れられてないな。あれ俺、1個も取ってないんじゃねえ、もしかすると。もしかすると1個も取れてない、そんな気がしちゃう。あれ取ったっけ。あー、5個もあるな、ここ。5個もあったかな、全然わかんなかった。残念。おかえりーっと。次のステージへ。ドキドキ探検するぞ。また遺跡ステージですね。ちょっと俺、やっぱちょ、これしかやろうかな。やっぱね、これがね、やっぱ好き。これがね、やっぱり好きだな。うん。ということで、これでいきましょう。ちょっとね、黒いのね、なんか、もじゃみたいな感じでね、あまりいい印象がない。よし、行きましょう。これ絶対上割れない？上割れない？割れないか。ブロック、ブロック。おーおーおーおお、そういう、おお、ブロックなのか。これはポケモンの怪力ブロックみたいな感じの、押したり押さなかったりなのかな。怪力ブロックだっけ。あれなのかな。正直俺ポケモンはダイヤモンドパール、ソウルシルバーあたりで終わってる人なので、完全ににわかなんですけど。あれどうやって取るんだろう。あー、押せばいい。はいはいはい。今もう秘伝マシンとかないんだっけ。そういえば。ポケモンの対戦動画はたまに見るんですよ。ただ、ストーリーとかは全然見てなくて、でも対戦動画も全然ガチでやっていた時期とかないんですけど、なんかこう、面白いからついて見てはいるんですよね。こうああいう戦略考えたりとかするのが面白いなと思って、すごいゲームだなと思いつつ、でもまあ実際自分でやりたいかって言われるとちょっとなーっていう。そういう感じで、まあ、見るだけみたいな人なんですけどね。乗ってればいいのかな。 OKOKOK。 あー、なるほど、乗ってる間は上に行くと。で、これ押すと、おー、落ちちゃう、落ちちゃう、落ちちゃう。はいはいはい、これ乗るたんびに、ピカーンってなる、音鳴るんですね。タタタタタタン。で、上に行くと。これ、どこが押せるかわかんないなぁ。なんとなく、察しはするんですけど。これ、この辺とかどこで押せるよね。お、これを押すと多分これが動くんじゃない。そんなことはなかった。あ、違う、クレーンゲームだ。はい、捕まって OKOKOK。 いいよいいよ。いや、落ちる、ずり落ちちゃう、ずり落ちちゃう。なるほど、これでいいんだ。え、
こんだけ？こんだけか。こっち側なんもない。なさそう。では戻っちゃってなさそうですね。はいはいはい。ふいふいふい。この辺も上、なんか押せそうなやつとか、たくさんありそうでは、ありますが、届かない。え、割れるのこれ。バーン。ほい。ほい。これは、多分、この上だ。この上に、うまく乗っかって、この上に乗っかると、多分これが、見えないブロックか。それで、ここが取れると。で、多分、ここら辺の上に、ムイムイか誰かがいるはず。そんな感じはするけど、これも上に行って、左側かな？左側、あー、右側っぽい気もするけど、これも透明だね。あれ？なんか右が当たりっぽい。届くかな？はい。あ、届かない。右側はなんか当たりっぽいので、右にまず行ってみて、当たりというか、行き止まりっぽい。あれ？違う？右もがっつり進んじゃうな。はい。え？すごい迷路だ、ここ。すごい迷路が複雑になってますね。一個一個潰していくしかないので、これは帰り道かな。下から押せる？あ、押せる押せる押せる。でもこの先にも、あ、ムイムイいた。あ、これ帰り道だ、これ絶対帰り道だ、これ帰り道、あー、やっちまったー、帰り道行っちゃったー、これ絶対帰り道だ。戻れる？あ、戻れない。やっちゃった、帰ってきちゃった。あー、マジかー、ムイムイ発見したのに行けなかった。マジかー。いやー、ちょっとあれだなー。残念。いやー、マジか、あんなに行ったのにな。しょうがない、まあ、とりあえず今はクリアしよう。あーれーじゃなくて、まーれーだね。まーれー。で、タイトルで、あーれーっていうやつを作っちゃったんだけどさ。空耳がうまく聞き取れてなかった。まあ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 、しょうがないしょうがない。空耳だから、空耳だから。そうそうそう。おーおーおー、絶対潰れるこれ。全員置いてるかな。よしよしよし。先に進みましょう。どっか割れたりしない？これもうゴールな気がするんだけど。ほらー、あんなところにあったのにな。いやー、残念。いやー、なかなか悔しいですね、このステージは。10体しか見つからなかったし。やばいな、虫56匹しか捕まえない。スコアが大変なことになってる。まん、しょうがない。ムイムイ。あ、ロゴハウスの音楽がまた増えたね。おかえりで、また寒そうブルブルというステージですね。寒そうなステージは、また氷ステージ再来ですかね。うん。で、まぁ、今回はここら辺にしておき、また次回にここ進めていきたいと思います。では、ご視聴ありがとうございます。また次の動画もご視聴お願いします。バイバイ。